分からんもんどう聞いても。みんなの切子小学校126年間本当にありがとうございました。ありがとうございました。3、2、1、お願いします。効果も永遠に残ってしまうと思います。皆さんここを通られるたびにただいまから唐津市立平野小学校閉校式を開始いたします。